初めて壬生の東照を訪れた。その日は満開の桜が都を白く霞ませていた。俺はその夜一人の鬼に会った。夜桜のもと、その鬼は月光のような冷たい刃をひらめかせ、都の闇を血で染め上げた。鬼には一人の若者が付き従っていた。ひどく優しげな顔をしたその若者も、あるいはもう一人の鬼なのだろうか。鬼すら恐れません。俺を鬼にしてください。俺はその時決意した。強くなりたい。無力な自分を切り捨てられるほど強くなりたい。心を苛み続ける記憶を振り捨てられるほど。鬼よ、俺の弱さを喰らい尽くせ。剣よ、俺を導いてくれ。俺は俺の誠を生きる。